きなこちゃんなんか兄弟みたいだけど。ああ、浴びせ倒ししないできなこちゃん。毛づくろいしてあげて、きなこちゃん。倒さないで。毛づくろいしてあげて。毛づくろい。背中かゆいよって。身長はそんなにか。おわ、浴びせ倒し。お姉さんもっと優しくして。怒らないでお姉さん。うわ、痛い。お姉さん投げ飛ばさ